この度は本当に申し訳ありませんでした。私の想像力のなさのあまりにこのようなことになってしまったと思っております。ご迷惑をおかけしてしまった関係者の方々、またいつも応援してくださってるファンの皆様、本当に申し訳ございませんでした。